口は左側です。お疲れ様でした。久しぶりです。どうもお久しぶりです。お世話になります。
おいで。おいでおいでおいで。おいでおいでおいで。はい。おいでおいで。お利口さんだね。ナナちゃんいないですか？どっか行っちゃった？来た時と全然違う。おー、ありがとうございます。ビラゴになってる。